気分が悪いんですやめてほしいこのさやまももこフォワードです、もう一人の自分が、自分を褒めるならどんな言葉をかけますか。29歳の年ですけどここまでよくサッカーやってきましたねではもう一人の自分が自分を叱るなら何と言いますか。もうちょっと勉強してきた方が良かったんじゃないの。最後に好きな四字熟語お願いします一期一会名前とポジションお願いします。背番号8番の西山芽衣です。ポジションはディフェンダーです。ウィークポイントお願いします。ウィーク自分のいっぱいあるんですけど、何かをしてると人の話を聞けないです。一つのことしかできないです。おすすめポイント教えてください。おすすめポイントは超アクティブです。サッカー選手のポスターが、はい、小学生バレに貼ってあったんですがどの選手のポスターか。久保建英選手と山口穂太郎選手です。年下の男性どうですかうーん、いけるかな塩澤優です。センターバックです。好きな動物は。好きな動物イルカです。最もイケてる顔を出してください。3、2、1最悪だもん名前とポジションお願いします。背番号9番の河原崎のぞみです。フォワードです。キャップがすごい印象的なんですけど、普段いつも被ってますか。はい。何個ぐらい持ってるんですかキャップは2つです。2つ今日違う。ユニフォームに合わせてきました。好きな四字熟語お願いします。四字熟語か。四面楚歌。平野麻美です。ポジションはフォワードです。ルームメイトがいるみたいですけども、その選手の名前を教えてください。西山芽衣選手と河原崎のぞみ選手です。やめてほしいかなメイさんはなんだろうこれは昨日の話なんですけど、ご飯を食べるときになんか集中してご飯を食べずになんか携帯をすごくいじったり雑誌を見たりしているので、昨日はみんなから怒られていたのでやめた方がいいと思います。あとのんさんは朝起きるのが遅いのでもうちょっと早く起きた方がいいと思います名前とポジションお願いします。高橋美晴です。ゴールキーパーです。チームが出展した時に選手にかける言葉をお願いします。ゴール。この感じ決まっちゃいますんで大丈夫、切り替えてこ、大丈夫大丈夫一番大丈夫しかない金札アンズです。ミッドフィルダーです。名物お父さんは元気ですか。とっても元気です。でも試合がなくて寂しそうです。普段試合を応援しているお父さんにメッセージを出します。仕事の合間を縫って来てるけどありがたいけど仕事も頑張ってください。ちょっと待って、何この T シャツ超可愛いんだけど。えちょっと待って、え一緒。なんでなんでなんで、待って、え何ちょっとちょっとタオルじゃないですか。かわいい。待って、これさ夏にはさ、なのでないユヒが考えたんでしょう。そう、メイさんに言われて考えてみた。何をイメージしたの。ちょっとユニフォームの縦じまをイメージして作ってみました。いいじゃん。じゃあ、あ、これユニフォームの縦じまイメージしました。あれかわいいじゃん。かわいいでしょ。ぜひみんなも買ってみてね。バイバイ。名前とポジションをはい、山田優衣、センターバックです。
山田選手はチムチ美容のアンテナが高いと。お、おすすめの化粧品を教えてください。おすすめの化粧品ですか？化粧品、おすすめの化粧品はコスメグッズ、あ、化粧の仕方でもいいです。こだわりのあるんですけどね、アイメイクが。ちょっと長くはなんないです。ちょっと私目がほら小さく、ちょっと小さいので、ちょっと目力欲しいんで、目周りをちょっと強調できるようにするんですけど、あ、ちょ、今日は軽めですね。軽めです。軽めです。ちょっと待って、ふざけちゃうこれ。もう OK、 もう OK。 では、今回のテクニカルアドバイザー就任ということで、どのようなことを選手に伝えていきたいですか？まあ、選手に伝えるというよりも、やっぱり選手が持っているものをしっかり引き出せるようにみんなで準備をするということだと思ってますんで、僕自身が何かをするだけではなくて、やっぱり全体を見ながら一番必要なこと、それから選手がグラウンドでピッチで、輝けるようにね、やっぱり監督、それから三浦代表と話をしながら、できることをやっていきたいというふうに思ってます。日本の女子サッカーの、勝間さんから見たイメージをぜひ聞かせてほしいんですけど。まあ、もちろん日本の女子サッカーはどんどんどん、優れたレベルになっていると思います。ですけども、サッカーにね、男子女子ではないと思ってますので、その中で何を求めるか、それが各チームで、あるいは各クラブで違うと思いますので、そこのところを今このチームは作っていくんだろうなと思ってます。今シーズンの目標、またはその中でどのような取り組みをしていきたいですか？はい、目標は2部に戻るというところがとにかく、一番です。私の1年目でもあるんですけれども、選手たちがやはりサッカーを楽しんでるっていう姿をサポーターの皆さんに見せれたらなというふうに思っています。チームが始動してからおよそ5ヶ月が経ちましたが、これまでの状況と、これから、もうすでに計画が見えている部分だけぜひ教えてください。はい、就任して本当にサッカーのサの字から基本の木から伝え始めていて、ようやくなんとなく選手に落とし込めたかなという時にちょっと中断になってしまいましたので、もう一度1からではないですけど2ぐらいからやり直す中で選手たちに、伝えていきたいと思っています。実際どんなチームになってきそうかな。そうですね、学生と社会人の入り混じったというところで、社会人の経験と学生の若さと、面白いチームになるかなというふうには思ってます。ただそうですね、得点源のところで、平野、それから佐山あたりのこう練習試合を見てると、シュートを外す確率が高いので、得点取ってくれることで勝ち点しっかり取っていけるのではないかなというふうに思ってます。最後にチャレンジリーグの難しさを教えてください。そうですね、毎週選手が入れ替わる、何かの都合でというところで、なのでスカウティングがなかなか、対戦相手のスカウティングが非常に難しいというところ、それからいろんな環境の中になりますので、選手たちがそのモチベーションを上げて試合に臨ませるまでの状況作りは非常に難しいかなと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。次回も絶対見てね。見てね。